加茂八幡神社の境内にある日本一の大クスを目指します。お父さんだけに届きます。そういうスタイル。やっとさ、西田愛です。ここは私の生まれ育ったふるさと愛良市加茂町です。今私が立っているここが武家屋敷ストリートといって、当時の武家屋敷とか武家門が今でも残っているという、そういう街並みのエリアです。今日思い出の地で、そう、姉ちゃん、思い出の地で姉ちゃん、感慨深いですね。行きましょうか。行きますか。ちょっとテーマアナザースカイフ。アナザースカイフ、わかりました。お願いします。ちょっとそういうの、はい、僕もあのいつものノリとは違う感じで。わかりました。お互いにじゃあちょっと、はい、アナザースカイフで車来ます。だいたい すぐそこが小学校なんで、昔はこういう街並みの魅力もよく分からずに、当たり前だった、当たり前に思ってた。むしろなんかちょっと近代的な建物がなくて劣等感にさえ思ってて、なんか不思議な感覚でした。当たり前すぎて、近くにありすぎて、わざわざその一歩一歩を踏みしめる機会も今まで本当になかったんですけど、いつでも帰ってこれると思ってたし、ただやっぱこんだけ時間が空くと、この一歩一歩の重みというか、すごく風情のある町で育ったんだなっていうのをかみしめながら、本当この自然豊かな町が私のふるさとなんだなっていうのを久々に肌で感じて、なんか不思議な感覚でした。ちょっと小学校見てみよう。見てみようかな。私はこっち側から入ってなくて、向こうの門から入ってたんだけど。なんかこんなにちっちゃかったんだっけって思った。もっと大きく感じてた小学校。すごいグラウンドも果てしなく広いと思ってたけど、すごいそんなことなかったんだな。懐かしい。どこによくいたの？校庭は。校庭はあっちのあのた、なんかタイヤがさ、カラフルにある、うん、あの辺で、向こう側にある道具入れの中に竹馬とか一輪車を収納してあって、その一輪車とか竹馬を使ってあっち側で遊んでた、木陰で。こんなにゆっくり地元でのふるさとでの時間を、空気を感じることができて、すごく無心になってるような、そんな感じですかね今は。今回は、加茂八幡神社の境内にある日本一の大クスを目指します。も
なんかすごい落ち着く。この景色もそうだし、風の感じもそうだし、大楠に向かって歩いていくこのストロークも何百回何千回と通ってるから、私のパワースポット日本一の大楠です。すごいね。すごい。曲なんだけど、リクエストは、はい、お父さんから。お父さん、そうなの？なになに、初のリクエストスタイルは、うん、やっぱりお父様からリクエストいただきたいなと思って。薩摩巡り、うん、パッと出てくるのは鹿児島のことを包むことではないけれども、うん、鹿児島のこういろんなところの各地の映像がこう思い浮かべられるというかね、うん、娘が頑張ってる様子も思いながら、頑張ってる様子に思いを馳せながら、らしく歌える、うん、まあのはそれかな。なるほど。薩摩巡り、あのお父さんだけに届けます。そういうスタイル。はい。え？マジ？はい、改めて、はい、この節目で、うん、せっかく鹿児島来たし。そういうことがありますね。ええー。だよね。何が？え？その本当に。じゃあ準備します。はい。はい。これは私のね、パワースポットなんですよ。本当に生まれた瞬間から私はこの大楠のパワーを浴びて生まれ育ったので、この大楠に見守られながら。いいことも悪いこともいろんなことをこの町でやって大人になっていたっていう感じかな。だから一番自分が飾らないこうそのまんまの姿で立って深呼吸ができる場所って言えるかもしれないですね。10年、はい、ご苦労さんでした。はい、ありがとうございます。また違ったね、10年の新しい目標に向かってあなたらしく、はい、皆さんを幸せにする歌をたくさん歌ってください。はい、それができるのはあなたです。はい、期待しています。ありがとうございます。では、あ、すごいいい風が吹いてきた。うん、いいぞ。旅の終わりの友として、今宵も飲みましょ焼酎を。アイラ大楠流紋の滝、白金坂の石畳、飲むほどに、あ、酔うほどに、この街が好きになりました。飲むほどに、あ、酔うほどに、自分も好きになりました。
した霧島連山霊水は心を清めてくれました。赤い鳥の向こうには高千穂の峰丸お抱き、飲むほどにあ酔うほどにこの街が好きになりました。飲むほどにあ酔うほどに自分も好きになりました。大隅半島たる水に千本一丁の道がある。海方漁港を見渡せば金庫湾の風情あり。じゃあ一緒に、飲むほどにあ酔うほどにこの街が好きになりました。飲むほどに飲むほどにあ酔うほどに自分も好きになりました。南国鹿児島枕崎大地の恵みの蒸し風呂、ぬくもり感じて見上げれば開門だけよ薩摩富士。飲むほどに飲むほどにあ酔うほどにこの街が飲むほどにあ酔うほどに自分も好きになりました。煙たなびく桜島海岸線の磯庭園。もう一度訪ねて、もう一度訪ねていいですね。天文館よ白山よ、天文館よ白山よ、飲むほどにあ酔うほどにこの街が好きになりました。飲むほどにあ酔うほどに自分も好きになりました。鴨も好きになりました。